ですよ、ニモおいしい。ニモ刺身。じゃあ、ブリ寿司。大きなシャコワイやります。順番終わったけどね。50センチくらいの。今いとこですね。ガラスの近くが上でのイスズミってやつかな。まあ、シャコワイ高校生します。41番間も女の子ですね。ジャイアントクラウン、20 years old。20年も30年も。小さなお魚はレディーススメだ。おばのおすすめだ。カルチャー3号3号。お魚とおるわ。那这边的水质很不一样。見た？見た？はい、では場所をね、また移動します。初めて乗ったけど、なかなか面白いな。